おはようございます、どうも近藤です。いやー、というわけでね、はい、今からね、3週間過ごしたタイから日本に帰ります。はい、帰国やな。帰国だよ。最終日はね、うん、朝からね、はい、大好きなカオマンガイ食べて。いや、推しカオマンガイがある。推しカオマンガイね。推しマンガイ食って、はい、なぜか犬カフェに行って。バンコクにしかないんだなぜか犬カフェに行ってトムヤムくんのね、うん、ヌードルを食べて、有名なね。そうそうそう、もう大満喫して。確かに、バンコクを出ると。そうです。そういう今すごい並んでるからすごい並んでるっすよ今。チェックインがね、恐ろしいほどの列ができてて。そう、すごい。こんな感じでね、すんげえ列できてて、で、暇すぎてオープニング撮ってると。はい、そんな感じです寂しいな。そうだな。寂しい寂しい。万が一回食べたいな結構旅したから、あーちゃん。そうだな。これ新しいのにだいぶ汚くなっちゃって。まあねえサンダルとかあんたすごいよ。サンダルはね、靴じゃない、汚いのに。サンダルすごい最後なけなしのお金でね、はい、余ったタイバーツで、はい、コーラと、うん、なんかチョコレートのドリンクを買って、はいはい、帰りますよと。ですね。とりあえずこの列並んで、はい、帰ります。帰ります。いえ、よいしょ。バイバイドリーナイ。ああ、いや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 、ノープロブレム。Thank you! パプンカー。よかったな、ちゃんと。天候じゃなくてな。バッチリ今回は帰れる。バッチリベトナムで一泊じゃなくてよかったな。はい、ちゃんと日本に帰ります。うん、やった。やったっすわ。忘れてた。忘れてた、完全に浮かれてた。最近国内線しか乗ってなかったから、この100ミリ以下のね、液体とかをね、あの飛行機に持ってっちゃいけないんですよ。で、俺は荷物チェックでシャンプーと洗顔が捨てられましたちょっとお高いシャンプー捨てられました。最高に私も妹へのさ、はい、お土産のコーラ2回捨てられた忘れてた。あの、ちゃんと預けないと。そうだな。はい、顔が洗えなくなりますよと。そういうことですわ。妹にお土産渡せなくなりますよそういう話です。はい、 Thank you。 バイバイだよ。もたい。バイバイ。寂しい。出せよ。やだ、寒いの。そんな時もあるよ。なんだ、じゃあそんな楽しくないの。寂しい。本当に寂しい。嬉しそう。嬉しそうがすごい。どうした。バス入りたい。The sun is highSitting here on my own, I think of you, you're on my mind, you know. To me that's alright, green grass on my neighbor's lawn, maybe I should take a stroll, and to me that's alright.いやー、というわけでね、はい、3週間ぶりに日本に帰ってきました。ただいま。ただいま。ただいま。眠たーい。すごい眠たい。もう眠たい。そんなになんか別に、ヤフー日本みたいなことではないな、まあ、3週間だよな別に大したあれじゃないけどな。でもさっきね、トイレに行った時に、あのティッシュクララって拭いて、で、あ、ゴミ箱捨てなきゃと思って、タイとかベトナムゴミ箱だったからさ、水洗じゃないもんね。そうそうそう、パッて捨てなくていいんだみたいなそんなトイレにこれ捨てていいんだってなって流せる喜び。そう、3週間ぶりの感想。うんちうんちじゃないけどトイレに流せることの素晴らしさ。ああ、お金がそこら中でかからないことの素晴らしさ。トイレ行くだけに日本の税で素晴らしいと。そうだな。そうだな。よし、飯だなお腹すいたの。あ、やっぱりね、3週間日本食食べてないんすよ。あ、そうだね。耐えてたマックとかも日本食じゃないけど行ってない。行ってないしあのラーメン屋さんとかも普通にあるから、バンコク。そうだね。そう、食べてないから。八番ラーメンとかあったけどね。あったあった。あったよね、八番ラーメン、ココイチとか。うんうん、絶対食べないっていう誓いを立ててたから我々は、はい、日本に帰って一番最初に食べるご飯のために、はい、ずっと耐えてたから、ね、楽しみにしてる。なあ、3週間ぶりの日本飯食べますはい、飯飯飯飯飯。今まだね、朝の8時台だからね、
やってる店が限られるんすよ。そう、分かっちゃいたけど、やっぱね、一番最初に思い浮かんだのがね、すき家のね、高菜明太マヨ牛丼か、やっぱりね、どこかしらのラーメン屋さんなんすけど。どうした、あいちゃん。小判の顔。え、梅小判の土産東南アジア行ってきてエビせんべいを持ってこられる気持ちよ。あ、フードコートやってんじゃん。たこ焼き、ココイチ、焼きそば、うどん、海鮮に一国堂があるぞ。ここだ、絶対ここにしよう。じゃあ、こいちゃん、さて、そそるぜ、これもそそるぜ、でけえ、でけえぜ結構でかいなでけえぜ、これは。いただきます。やばいやばい、いい匂いする。やばいって、むっちゃいい匂いする、ね、めっちゃいい匂いする。わーちゃん、それ天才だな。それ天才だよね。いや天才だわ、これは。本当に天才だと思う。それは天才だと思う、本当に。うどんだ、うまいよ、これは。もう匂いがやばい。どうすか、うどんってうまいな。うどんうまいな。なんかやっぱ海外の麺と全然違うんだね、うん、海外のもうまいけど、うん、やっぱり日本人の味ですね、これが。でかない。大盛りにしちゃった。朝8時から大盛りにしちゃったよ。ライスつけちゃった。美味しそう。やっぱりね、名古屋台湾まぜそばですよ。名古屋ですよ、ちやさん。そうだな、一応名古屋のやつだからな、これ。名古屋、台湾まぜそば言ってるのに名古屋のやつやろ。台湾まぜそば美味しいよね。マジでうまいよな、これ。米にめっちゃ合うよ、ね。わかるわかる。え、なにそれ。え、牛丼。これはね、牛丼。え、天才なの。天才なの。本当はね、スキヤとか行きたかったんよ。よいしょ。よいしょ。いいよ。泣きそう。わかる、めっちゃうまい。うま。米がやばい。米がやばい。米嬉しい。嬉しいね。うま。うん、やっぱ日本食うめえや。うん、うまい。うん、まっ。うわ、あ最高、最高すぎる、最高すぎる、これ。うわ、たまらんぜ、たまらんぜ。だし飲んでいいか。どうぞ。いただきます。まいか。あー、おふくろお袋みつえ、お袋みつえな、うどん。あー、お袋。おいしいな。めっちゃ。お袋なんて言わないのにな、普段な。母さん。どうしたの、ほんちゃん。辛い。辛い。台湾まずは辛い。辛いか。タイを思い出す。タイ思い出しちゃったか。うん、母国の味じゃなくなっちゃったな、じゃあ。タイを思い出す。この辛さ。スパイシー。スパイシー。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。ごちそうさまです。あ、やだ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 。行きたくない、行きたくない。全然行きたくない。全然行きたくない、全然行きたくない。あー、さ。あー、すごい、全然違うね。帰る、帰る。初歩だもん。帰る、帰る、俺。寒いね。寒いって。すごいね。気温、今11度やから、名古屋は。30度超えとかのとこにいたのに。いや、もう3分の1よ。怖いって、この格好で歩いとったら結構こいつやばいなって。分かるって、みんなタイ帰りなんだなって。帰ろうぜ、タイに。タイに帰ろうぜ、もう。というわけでね、はい、先ほど帰宅しました。ました。疲れたね。疲れた、疲れた。眠てぇ。めちゃくちゃ疲れたな。眠てぇっす。眠てぇ、もうボロボロだ、結構。そんなわけでね、はい、最後にね、うん、まあ、この旅の納めとして、うん、今回の旅で3週間、うん、タイと1日だけベトナム行って持って行って良かったものをトップ3をね、紹介してもらおうと思います。はい。じゃあ1個目。はい、もう決めてきたんすよ、ちゃんと。そう、決めてきた。はーい、2から行こうかな。俺行きます。はい、はい、まず、じゃあ俺これ、これです。これ明太。おい、なんか入ってる。
このユニクロのウルトラライトダウンです。これはいるね。超ベタだけど、ね、これはいる。超ベタに言うと結局これが一番いいよねっていう話ですね、うんうんうん、まあやっぱりねこれぐらいのサイズ感に収まると。そうだね、このサイズ感。なおかつ僕実はあのウルトラライトダウンコンパクトな分ちょっと薄いじゃん。うんうんうん。だから俺実はユニクロのウルトラライトダウン着てなくて、おユニクロのなんか2年ぐらい前に買ったリサイクルダウンみたいの着てるんですよ。へえ。だから形がちょっとオシャレなんだけど。あ、そうなんだ。そうそうそう、これをこうブワーってやって、あ、そこに入れてんの？そう、収納して違うんだ、これとこれ違うんだよ。でもこれ売ってないからさ、これ単体で、この袋単体で、はいはい、そう、よかった。やっぱり海外はね、飛行機、バス、電車、すべて寒いから。寒かった。蒸気を一瞬と寒さだから誰に聞いてもね、多分どこのブログとか記事見てもね、うん、必須みたいに書いてあるけど。そうだね。結局ユニクロのダウンはね、こうカバンに軽く入るし、うん、なんかいいよっていう感じで。確かに、うん、私はね、これかな。ジップロック。ジップロック。そう、大きいのと、ちょっとこれは大きすぎたんだけど、大きいのと小さいので持ってったの、はあはあ、これ結構使った。あ、そうな。個人的にはなんか他にね、多分入れ物とかをちゃんと用意していればこんなことにならないんだけど。すごい。あ、こんな使ってたの。すごいね。そう、ほら。おお。で、トイレットペーパーとかもないの、タイ、うん、たまにないよね。たまにないってか全然なくて、いいデパートとか、まあ、宿とかね、うん、まあまああるんだけど、なんかちょっとそこら辺で入ったトイレってないの、基本的に。本当に、うんうん、だから2人ともやったけど、うん、あのトイレットペーパー持ってなくて、あのうんちそのままにして。おい、言うなよこれ、言うなよなんか画面の外から言われるぞ、あいちゃん。なんかこの画面似合うみたいな言われる。まあ、トイレットペーパーもめっちゃいるんだけど、まあ、これそのまま持ってると大きいから、このちっちゃい方にこう別でぐるぐるぐるって入れてたりとか、はいはい、で、まあ、ジップロックでこうやっていろんなものを小分けに持ってきました。あと、あのアリがホテルにいて。ああ、いたね。そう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 、アリの大群がねホテルにいたの、はいはいはい、でそういう時に私お菓子めっちゃ食べるから、はい、お菓子入れといくと安心だったお菓子を食べることはやめないと。そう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 、あのこっちに入れるっていう。なるほどね。そう、てめえのおやつは、てめえのおやつはてめえで守るっていうのがおすすめです。2つ目。これはね、結構ね、意外みたいな感じかな、わかんないけど、おこの見えるか、あータイプ A のケーブルです。そう、この時代にまあ使ってるけど全然いるね、これ。私途中で買いました、これ。そうだから、なんだろうな、タイプ C じゃないですか、時代は。今全ての電化製品タイプ C で付属してくると思うんですよ。まあ多いね、あれの方が早いし、うん、そうだね。そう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 、互換性がいいから。でもだからといって、もともとね、なんかタイプ A だったから、世界の基準が、うんうん、だから空港で使うにも、うん、そのバスの中、夜行バスとかで使うにも、そうだね、もう飛行機の中で使うにも、みんなタイプ A なんですよ。そう、私もこれ知らなくて、持ってなかったから、うん、途中のよくわからんお店で買う羽目になったマジで、あの刺すところないんで、タイプ C が。そうだね。そう、ホテルで自分の夜とかにね、うん、刺せるぐらいなんで、バスとかね、飛行機とかで充電したいよっていう人は、うん、タイプ A の方を持ってってください。はい、これ大事っす。大事だね、うん、私はね、これわかるかな。なんだこれ。これなんですけど、髪の毛に塗るバーム。そう、これ良かった。なんか髪の毛のセットするときにさ、うん、あのワックスみたいな、うん、なのもっと軽いバージョンのものなんですけど、はあ、このバームがね、なんかね、まあ、天然由来的な、はいはい、オーガニック的なやつなんですよ。このヘアクリームにもなるし、あのリップとか、あとあの手につけたりとか、おークリームにもなる。ワセリンみたいな。そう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 、そういうやつに。あー、天然由来だから洗い流さなくてもいいと。そう、洗い流さなくて、夜もだからなんか夜行列車とか乗ります、うんうん、なんか、あ、髪の毛洗えんかったみたいな、うん、時もこれだったら別に多少はまあもちろん感じるけど、ワックスほどひどくないとか、その日一日シャワー浴びれんでもみたいな。そうそうそう、まあまあまあかなとは思う程度のへ、まあ良かった、これは。あと、まあ楽だよね、こう、まあそのままこうベタベタってして、まあちょっとこう塗っといてついでにリップにしとくみたいなこれ楽、めっちゃ、まあ、万能、今万能だったみたいな。万能なので。そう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 、最後か。うん、最後、はい、まあ、めっちゃ個人的ではあるんですけど、うん、よいしょ、これですね。わー、これね、これインスタ360の
360度カメラですね。はい、めっちゃ良かったね、これめっちゃ良かったな。案件でもないんで忖度なしに言うと、日常生活ではマジで一回も使わないんですよただ、海外、今回さ、バイクの時に使ったり、そうだね、あとコブロイの時にね、うんうん、使ったり、トゥクトゥク乗ってる時とかに使ってたんですよ、ずっと。まあ、ちょっとなんか特別な時だよね。そう、なんかね、なんかそういうアクティビティ系で使えるんだろうなっていう感じがした。そうだね、うん、だから旅にはまあ一個あってもいいのかなっていう感じはするよね。めっちゃ良かった。確かに良かった。うん、結構良かった、うん、なんか後出しで結局編集できるから、まあそれがめんどくさい面でもあるんだけど、うんうん、例えばコムロイのやつなんかさ、もう基本こんなんカバンにぶっ刺してさ、こうやって置いといただけだからさ、うんうんうん、それをね、4K 画質でさ、綺麗にね、撮っといてくれるっていう、勝手に撮っといてくれるっていう、ね、で、後からまあ編集するんだけど、その手間さえちゃんとかけたら、まあちゃんとそれなりにね、そうだね、その場面にいるかのような、うん、映像がちゃんと残るから、海外旅行向けかもしれない、これは。なるほどね。よかった、今回、うん、面白い映画撮れた。ラスト、はい、私はね、まあまあありがちなんですけど、おドライヤー、うんうん、持ってってよかった。なんかわかります、取っ手の部分がこうやってなって、普通のドライヤーになるっていう、折りたためる、そう、折りたためるドライヤーで、まあ、海外用の電圧にも対応してるから、はい、まあ基本的には使えるかなみたいなやつで、うんうん、結構いろんな人のブログを私見て、はいはい、海外行ってる人の無印のドライヤー持ってってる人なんかすごい多かったの。ほう、で確かに無印のも良かったとは思うんだけど、うんうん、でもやっぱこれ性能もいいし、うんうん、まあ重さも全然同じぐらいだったから、うんうん、だったらまあ重さが同じなら性能がいい方がいいかなと思って、はいはい、でいろいろ調べた結果これにたどり着いた。でもよかったね、意外と。俺絶対持ってかないけど、男一人だったからずっと、うんうん、でもあればやっぱ使うなって。そう、あれば使うよ実際そうそう、結構めちゃくちゃヘボい3コインズで買いましたかみたいなドライヤーもあったりおもちゃみたいな、そうドライヤーだったり、だからないところも全然平気であるから、ドライヤーが。そうそうそう、女子的目線で言うならね、昔からやっぱ乾かしてるから風邪ひいちゃわないかなっていうのが心配で、まあ、持ってったんだけど、はいはい、まあ思ったより良かったっていうところで、はい、あげました。まあ荷物に余裕があるから、そう、荷物に余裕があれば、そう、あのコロコロだったから、こんちゃんが、しかも私入れてないからこれこんちゃんに入れてもらってなんで、あ、本当に余裕があれば持ってた方がいいと思うっていう感じ。そんな感じだね、うん、以上です。です。これからまたね、うん、ちょっと日常に戻っていくと思いますが、一旦ね、はい、また次の旅も考えつつ、しばらくまた日本の日常をね、ちょっと過ごそうと思います。はい、というわけでね、長かった長かった、大変、はい、いやでも楽しかった。楽しかったな、楽しかった。あんちゃんがカルチャーショックとかいろいろね、受けれてよかったです。はい、そう言ってもらえてよかった。あんちゃん、もう修学旅行みたいな気分だった。毎日反省してね反省のノート書いて、そう、すごい分かれてまたなんかインスタとかで出すと思います。あ、出すかな、うん、というわけで次回バイバイ、バイバイ。じゃあ私は風呂に入っていきます。怒らせ、コップンかー、プカー、サワディかー。八番ラーメン、あー、愛しの八番ラーメン、すごい、びっくりした、すごい、なんかトモヤマくんラーメン、食べたい食べたい、あー食べたいよー、八番ラーメン、あー、愛しの八番ラーメン、すごい、びっくり。